樹齢1300年の神社のご神木が大雨の影響で根元から倒れてしまっています。瑞浪市によりますと、瑞浪市大久手町の神明神社の神木は昨日午後10時半過ぎに倒れて神社の前の県道を塞ぎ、近くの住宅の一部が壊れましたが、けが人はいませんでした。神木は樹齢およそ1300年、高さおよそ40メートルの杉の木で、岐阜県の天然記念物に指定されています。ヘリコプターの動画がなんかこう上空にね、飛んでるな、ドンドンドーンってね。私たちの遊び場やった。悲しいだけ、倒れた。瑞浪市には昨日土砂災害警戒情報が出されていて、長雨で地盤が緩んでいたことが原因とみられています。